びっくりびっくりですね。びっくりこいた。まあどこでもどこに置いたらいいのこれじゃあ。ここに入れて後で自分で捨てる。こんなとこ入れたらあかんわ。自分で捨てろ後で。入れるな、ここに入れとけ。なんで自分のものじゃん。入れるな。これぐらいどっかを置いといて、置いとく分にはいいだろうが。後で自分で捨ててくれる。そんなとこ置いたらまあ何もできんけど。ここをちりとる。これ高いね。高いよ。半分にする。これやぐい。やぐいってだってあなたの高さにすれば飛んでるなんて別に上なんかいらんだもん。上切るに決まっとる。2300円だ。ここだもん。だいぶずれとんだ。あいつと合わせようとするとこ。これちょっと節邪魔だな。節切れるのかこれ。生かした方がいいじゃん。これ使いたいの？うん、なんか使える。あなたこけて刺さって痛いとか知らんよ。何も使えんよあなたって。使い邪魔だけど。おいえな、いいや、もういいや、いいや、ちょっと聞いとるか人の話を。もういいって。そうだね。屋根は割ってもいいんだって。もうその横とか屋根は割ってる。ざっくりだよ。ああ、もうちょい。叩いて壊れたら俺のせいじゃねえだろ。ここいいのかここは。いつ切ったか忘れちゃった。3メートル。道路が